とね、フェブラリー6なんてね、うちの馬が勝ちまして、銀マグルでね、一応重賞勝ちまして、まあ、次走ちょっとね、どうするかっていうボーダーラインで、まあ悩んでますけど、まあ行けるんだったらね、正直言うと船橋、まあ行きたいなと。ちょっとね、マジでね、あの地方レース軒並み行きたいんですよ、この馬では。だからね、一応関東区終わった後ね、まあ最悪ジャパンダートラビックか、まあスパキネディカップ、川崎行こうかなと思っております。というわけで、そうですね、若葉ステークスは一応使おうかな。で、関東区はね、もしかしたら、桜花賞回避するかもしれません。一応、ローテーションと、まあ、的にはね、出れるんですけど、やっぱりこの前からじゃね、無理させづらいんで、ちょっとね、頑張ってもらおうかなと。で、あとは、特段ないかな。あれ？ゼンノロブロどこ行った？あいつ。あ、いた、いた、いた。一応、ゼンノロブロがね、阪神大賞って言っちゃうんですけど、これ回避して、阪神大賞って賞金安いんですよ、マジで。6000万だっけ ?8000 万だっけ多分そんなもんなんですよ。そして6000だね、6万か。だったらこっち行った方がね、絶対吉なんですよ。まあちょっと賞金的にはね、厳しいかもしれませんけど。そうなんですよね。本当でもね、ドバイターフでもいいと思うんだよね、前走あれなんで。どっちにしようかな。ドバイターフじゃない、ドバイは、下クラシか。まあでも、アドマイグループともいるんでね。まあだとしても賞金の金額化するのもありか。まあ、ドバイシーンを使った後はね、順当に春天行って、で安田使わずに、まあ、宝塚が、この子は今年の、まあ、春かなという感じですかね。あとは、で問題はここの2頭なんですよね。一応、ゴエレットとゴーサッパ。まあ、ゴエレットはね、多分ドバイ選定されづらいと思うんで、まあ、ゴエレットはそうですね、このまま柏記念、目指してもらうとして。まあ、ちょっとね、ゴーストドッパーに関してはね、正直言うと、まあちょっとね、ドバイワールドカップ、意地でも行きたいんでね、とりあえずドバイ選定されるんで、まあ、したいかなと思いますんで、一応ローテーションだけはね、入れておこうかなと。あ、一応無理なんだ、まだ。そうね、この後は一応帝王賞使って、帝王賞と。で、まあ、休んで、南部杯かな。南部杯から、まあ、一応ね、まあ、ドバイの成績によって、まあ、BC 行くか、まあ、JBC 行って、まあ、順当にね、中京から、まあ、大賞典、行こうかなという感じですかね。まあ、だからそうですね、帝王賞の後は、まあ、がっつり放牧させちゃうんで。こんなもんでいいかな。いや、九州でいいな。よし、こんな感じですかね。まあ、そうですね、まずはね、BC に選定されるか選定されないか。そこがね、まず肝かなと思いますね。よし、あとは特段、欧州馬の方も問題はないんでね。よいしょ。もう5000勝か。やるじゃん。うん、ダブルはもう引退かな。そうしたら引退して最後にしてたのが去年の4月か。じゃあ引退でいいや。あとはね、エベレストが正直 G3 勝ってるんでね、まあちょっとここで、まあドバイ一発勝ってくれたら、ちょっとね、4月の、まあ短距離3冠かかってるのをぶっ潰したいと思いますんでね。鼻水出てきた。まあ問題はあとブラックタイドか。ブラックタイドがね、全然勝てないんですよね。まあちょっと GA 重賞戦線だとね、きついんで。まあちょっと微妙なボードラインですけど。一応まあマイル戦線使いたいんで。まあ、こういうところですかね。使いながら。耳かきが欲しい。耳かきがない。俺の筆箱にね、耳かき1本で入ってるんですよ。なぜ筆箱に耳かきってるか微妙ですけど、ね、確かね、なんかあったあった。入ってた、入ってた。まあそうですね、まずはこの辺まででいいかなと思いますね。まあ、あとはね、あの、名馬のお母ちゃん。これが結構ね、暴走するんで、まあ頑張ってほしいんですけどね。まあとりあえずそんなところかな。米国の方のピサノグラフがね、結構思ったより使えないんで、どうしようかなって感じですけど、まあもしかしたらね、もう素質が完全になれてたら、まあもう、そもそもお前ダート適正何の走らせてたごめん、それ俺の店だ。お前がっつり芝適正なんだ。それはごめんだわ。いや、これも申し訳ないぐらい、俺のせいだ。そりゃ負けるわ。それでちょっと芝のレースに切り替えましょうか、全レースを。
よし、この、まあ、2200出れないんで、まあ、この辺はちょっと最後。マイルのみか。まあ、最後ね、遠征させれるんで。あ、遠征させるか。遠征させましょうか。暴論 とりあえずこれ飲み行きましょうか。まあマロンだったら勝ってくれると思うんだけどね。まあ4着ならいいや。エンブレムって機種固定してたっけ？ まあいいや、4着だと自信ねえ。タイムパラドックスは多分勝つよな。オッケーオッケー。で、やっとアドマイエグルーヴの指導戦と。オッケーオッケー。お、ウィンドっていうのが2連勝か、すごいじゃん。またクラブボカット。おお、ここはファルグラブに軍配か。あんまり動画撮りながら耳ほじくる人いないだろうね 画面に映って、あ、初くらい買ったんだ。画面に映ってないかって、本当に耳かけてね、耳ほじくらいかってるんで。イエイ いやー、4着か いやー、マレバちょっときついな。まあでも、構想してくれるんでね。まあ、のんびり。そうね、サマースプリントちょっと目指すか、最終は。ちょっと待って。めちゃくちゃ選ばれたな。いや、しかもブレイドギリギリ適正ねえんだよ、あいつ。スミヒのだって、ドバイの方ちょっくりことしてからね。いや、ごめん、ブレイドは下級を切るわ。ただ、死神と、死神いけるかな。ちょっと行ってみるか、みんなで。よかった、ゴースト雑把無理やり持ってきといて。あ、じゃあ、ヨシレイとか使おう。マロン、ジソ。まあ、2400か。3200か。ちょっと長すぎねえか。ちょっと、ドバイのシーマクラシックにするか。待って、ドバイのシーマクラシックめちゃくちゃエントリーしてんだけど。ちょっと待ちくださいね。先に誰だっけ。5月、5月。ドバイのシーマクラシックから。まあ、そうね、やっぱり中距離戦線でいいか。まあ、ギリギリなんですよね。本当にこいつシーマクラ、本当にザ・クラシックなんですよね。この辺はちょっとしょうがないんでね。ちょっと距離ごまかしてもらうとして。まあ、パー大商店でいいか。あ、バーテン大商か ここがたまに間違えるんですね。すいませんね。まあ、最終目標はそうね、凱旋門賞行けたら、ちょっと行きたいですね。エンブレムは、まあ、コンスタントに。いや、ごめん、ちょっとお前、ディスをドバイ行ってこい。出れないって言われちった。あれ、ダメー。ちなみに、ダートで来てくれて助かったわ。そしたら、まあ、そうですね、4月の4週、ちょっと行きましょうか。香港3冠短距離かけて。馬が1頭いるんでね。おお、3戦で初勝利か。うちは、ちなみに基本的に、もう、ほぼね、欧州馬は。まあ、一部ね、コソマルクみたいに一部、ちょっとルメールでね、ポンって行っちゃったら、まあ、ルメールになってますけど、まあ、基本的には、うちはデムールメインなんで。そうね、コソンバルクも多分今季引退だと思うんで、まあ宝塚ぐらいはちょっとね、バルクも使いたいなと思うんですけど。さあ、芝に戻ったピサノグラフ。やっぱりお前芝まだダート適正ないのにごめんだわ、本当に。
でピサノグラフダートにしてたんだろう。申し訳ないです。はい、シーザリンは問題ないと。そもそもシーザリンがチューリップ賞負けたら終わりなんだよな。そうね、誰が勝つか。正直ね、ガッサンにちょっと期待してる部分があるんだよな。やっぱりディープインパクトか。で、ガッサン2着か。うわ、1頭飛んだんだ。まあいいや。そういや、なんか今年の神戸新聞杯とか外場がエントリーしてたらしいですね。俺詳しく知らなかったんだけど。ちょっと春が過ぎて後ろから行きましょうか、今回。めちゃくちゃ人気ねー。むしろドベ人気か、あれ多分。まあそれ、春はスイートお母ちゃんメンタル買いましたからね、今回は。なんだっけ、シュバルグランだっけ、確か。待って、カスケード、あれカスケードってなんか、巻き箱なんかにいなかったっけ、昔。覚えてねえ。もう頭上がっちゃってダメじゃん、これ。そうっすね、春はスイートも今季引退しましょうか。ちょっと待って。シュボバの種付けだけ調べとこう。春はスイート。間違えた。春はスイートの繁殖は、そうね、まあ基本的にはディープインパクトの、ビルシーナか、2年、2009年参加から。ってことは、まあ2007年には種付けか。まあそのあと1、2年ってことか、持って。ブラックテイドね、ここは一発あると思うんだよな。むしろディープの前傑なんだから合ってくんねえとこもあるんだよ。いや、あるぞ、これ。いや、普通にあったわ、勝ったわ。じゃあ、ブラックテイド安だけに持ってこうか。いや、むしろよくブラックテイドの息子が金、あれだよな、北さんブラックになったよな。しかも、ハーチ爆心王で。競馬ってわかんねえな、ほんと。よし、安だけに持ってこ。一応ローテーション的にドバイターフ使いづらいんで、まあ1本なんか使うか、どっかトライアル。おお、黒フレッシュあったんだ、ちなみに。全然気づかなかった。お、またクラブ買った。逆に今負けまくってるクラブバイルが気になるな。お、ダンシンズムードじゃん。おお、クラブバか。だ、そろそろさせってマジでさ。知らねえぞ、負けても。負けたくさいね。ああ、シーキングズダイヤか。あ、どっちが終戦なんだ。なんで変な機種が乗ってんの。あ、なるほど、竹中級っちゃったんだ。だったら回避でいいや。なんだっけ、安崎に取る、確か何個かあるんですよね。何かは忘れたけど。工場終わったんだ。あとはそれ、11節ぐらいはちょっと入れとくか。なんか故障箱ちょっとうち多そうなんでね、この後。でもね、11節入れたとしても、あと1個入れれるんで、そうですね、悪くないっすね。春はスイート、春はスイート。あいつは引退でいいやもん。あったあった。引退と。ブラックタイドどうしようかな、マジで。安だけで持ってきたいよね。まあ、そうなるとやっぱりマイルチャンピオンか。あれ、マイルチャンピオンだっけ？違うわ。ああ、マイルズカップだ。先着賞金は1億6千万、1億7千万、よし、行ってこい。1億6千万、1億7千万、行ってこいで。ちょっと軽く2周報告だけしてから、行きましょうかね、安田記念。
あとは特段そうですね。あ、ゲームプレスか。いやー、マリンカップ出れるかな。JRA は1、2、3、ギリ4等か。やっぱ賞金加算してえな。しかも待って、エンプレスが1着もいいのやめてほしいんだけど。いや、勝てるわけねえ。しかもローテーション的にもう走るですねえんだよな。まあ、ガリウス X 中地で使うか。やっぱきついからやめとこう。まあ、最悪マリンカップ回避したら。そうね。最終的には桜花賞、併設でいくか。そうですね、ニュージーランドトロフィー行くか。まあ、決めましょうか。さすがに兵庫はいや、行かなくて。そうね、残したら、まあ、この辺のオープン戦1本使って叩きましょうかって感じですかね。いやー、失敗したー。ダートの列ちょっと苦戦するかも、はっきり言われた。意地でも行きたい。むしろ川崎は勝ちたい。半分が意地です。はっきり言うと半分がよ、あの、エゴです。ちなみに、春はすぎと去年で阪神が引退してたんだ。お、これ強いな、この馬。いやー、捉えろ、トシ取れてないっす。でもそうね、クラブ馬を全部、まあ、早熟系の、まあ、早めのやつらを全部クラブに持ってって、で、残った遅めの馬たちをね、こうやって米国欧州とかで走らせるのもありっちゃありだね。わかった。北斗米花の子か。おお。多分北斗米花の子さ、半分以上がさ、絶対あれなんだけど、重賞勝ち馬な気がする。2着。まあ一応行きましょうか。ファルコンステークスはあれか、NHK 方面か。オッケーオッケー、ナイス。お、ダダイルヒールじゃん。クラブ馬か。こいつは差しか。おお、竹乗ってんじゃん。そして負けてるんだ。おお、菊花賞馬。さすが、ここは強いね。じゃあ、ガイア最悪、今年はメルボルンとか、そっちのロング系ちょっとやってみるか。魔界ビディーバーがいなかったら。多分、ガイア確か遅めの馬だった。あれ、ガイアでも早めだっけな。いや、ガイア確か早めだった気がする。ちょっと待って。ガイア、ガイア。待って、多すぎねえか。どうしようかな。ちょっと悩みますね。まあ、直近にしすぎてエスケープは無理だな、距離的に。オブクリックン、いや、オブクリックン引退でいいな。オブクリック、オブクリック。あ、いたいた。ガイア。あ、ガイア遅めか。じゃあ、そうですね。来年ちょっと行きましょうか、メルボルンの方。だから距離的にちょっと微妙なんですよね。じゃあ、プライドは。この辺賞金安いなぁ。失礼な言い方かもしれんけど。こんなもんでいいか。さすがにちょっと1600たち短すぎるか、やっぱり。どうしましょうかね。走れるレースがないっていうね。とりあえずここでいいか。
とりあえず2週報告で 無理やり送るか。マスター重賞勝ってるっけ？いや、見た感じ勝ってねえな。あ、フラワーカップ勝ってんだ。あ、じゃあ大丈夫だ。フラワーカップ勝ってるんだったら。ちょっと行ってみるか。よし、じゃあとりあえずこれでいいか。まあ、ドバイがね、今回ちょっと遠そういんで。まあ、どんなか微妙ですけど。まあ、発着か。うわぁ、4着か。魔界フィリップ本当に使えねえな、思った以上に。あれ、買って損したな。あれ、お守り金だっけ、銀だっけ、覚えてねえ。掲示板ぐらい攻めて入ってほしい。切実な願い。間違えた。おお、アドマイグルーブか。よかった。金髪飛ぶんだ。やばいな。死神、ブルコン、ゴーストザッパー、テンポラトクス。さあ、誰が勝つか。地方、JR が勝つか。海外が勝つか。ちょっとこれ大事するみたいな。しかも、チャラッと味に水いるしね。さらっと味に水いるの面白いな。ロージズインベイもいるよ。いや、ブルコンが伸びねえ。いや、いい、1着3、1着3着、5着、4着、どっち ?1 着3着、5着、OK、OK、ナイスです。はい、ゴーストザッパー、年度代表ば確定。よし、じゃあゴーストザッパー、BC 行きましょうか。ドバイ勝っちゃったら BC 行くしかないよね。なんか勝つと思ってなかったけど。いや、もう1着3着、5着、結構賞金入ると思うんだよね。ちなみに、ロージズインベイどこ行った？あ、ロージズインベイ 2着なんだ。へぇ、あるじゃん。やっぱりそうね。あ、ごめん。思った。ゴーストザッパー、あ、ごめん。キスナコマンドで回復するの忘れてた。よく勝ったね、お前。やっぱ危な。いや、危ないですよ。あ、CTL っていいんじゃん。クラブは。いや、ここは金引きで勝つでしょ。CTL ってのそれで負けたら大爆笑だった、まあ、そうね、クラブも結構コンスタントにね、オープン戦入ってくれたり勝ち上がってくれてるから、結構悪くない子たちいっぱいいんじゃん。7着か。まあ、来年はね、短距離戦線の、まあ、一応ね、勝ってるんで、金車戦の奇跡一等だけ。まあ、それが交差してくれれば、悪くないっすね。すげえよ、工事費除外すれば全価格黒字で。おー、流星ってなんかあるか。特別なやつだっけ。今誰って言ったらちなみに。テイモーシャンか。おー。何フォーティファイドって知らないんだけど。おい、知らないもんだけど。おい、誰だ誰だ、ここ死に来て知らないもん出てんぞ。誰だ誰だ。え、ちょっと俺が知らないまで寝るぞ。いけ、ずっと。あれどこだっけ、誰でもいい。後で見とこう。どっちも早めか。じゃあどっちでもいいや。あれ、ルメール開いてないのか。トップなし、そっか、どっちに宝とかになるかしょうがねえか。金亀は安だけ、うん、ほぼしちゃっていいや。ブルコンコロと実は結構休むね。お前ちょっと走れ。ブルコンは走れさせない。エベレストは、ちょっと走ろうか。一旦動画で切り替えましょうか。そうね、動画で切り替えましょうかね。ちょっと待って。ではまた次回の動画でフィニッシュ、ありがとうございました。